これか。
腰が痛い。煙が結構あれだね。風があんまりないから。
まだあるよ。なんか紛らわしいね。今のおまけあ、いや、まだあるね。あれかな、今から最後行くよってやつか。そういうこと？じゃあまっすぐ立たないと腰が痛い。ああ、ちょっとかゆい。あ、そうなの？なんか角度が悪くて。もう一回来るのね。ああ、そんな終わり方しないでしょ。